建物や道路など私たちの身の回りの多くの場所で使われるセメント、その原料は石灰石であり、日本には北海道から沖縄まで石灰石の産地が広く存在しています。今回の目的地、秩父地方もその中の一つであり、かつては秩父から都心方面へ西武鉄道の貨物列車によってセメントなどが運ばれていました。その痕跡を探す旅、池袋から特急秩父号に乗って西武秩父まで約1時間半の旅です。東口の西武鉄道に西口の東武鉄道、西武鉄道の池袋線は池袋駅東側からの出発。かつて秩父方面からやってきた貨物列車はここ池袋で隣接する国鉄の線路に移動し、さらに遠方へ運ばれていったそう。確かにすぐにレールをつなげられそうなほどJR の線路が近くに、そして同じ高さにある。秩父号、西武秩父行きをご利用くださいましてありがとうございます。秩父号は特急列車につけられた愛称であり、車両自体にもレッドアローの愛称が付けられている。この車両は2代目レッドアローでありながら、初代レッドアローの車体カラーを身にまとったその名もレッドアロークラシック。2代にわたるレッドアローの歴史を体現した特別な車両である。化粧室は昭和53年の完成当時はアジア一の高さを誇った昔も今も池袋の象徴ともいえるサンシャイン60に別れを告げ、西へと進路を切る。民家や商店街の間をくねくねと抜みながら遠慮がちに走った後、高架線に上がるとそのフラストレーションを解放するかのように一気に速度を上げる。特急らしくなってきたな。地下から上がってきた西武有楽町線が合流すると交通量が増えるため、線路が片側2車線、合計4車線に増える。速い電車はホームの少ない外側車線を走り、内側車線を走る遅い電車をどんどん追い抜いていく。まるで高速道路のよう。
もこのモーターの爆音、頑張って走ってる感じがしている。初代レッドアローから受け継いだ昭和44年製のモーターは車内の話し声、はたまた放送までもかき消してゆく。そういえば爆音で走る電車も随分と数が減った気がする。近い将来全くモーター音のしない電車が出てくるかもしれない。人間が想像できることは人間が必ず実現できる。ジュール・ベルヌの名言。車内の案内図を見てみるとテープで隠された箇所が気になる。実際に行ってみると、公衆電話が置かれていたのだろう。昔はよく使ったものだが、まさか一人一台電話を持ち歩く時代が来るとは想像ができなかったな。保谷駅では東京メトロの電車が多く止められ、夕方の帰宅ラッシュに備えて川の字で昼寝をして息を整えているかのよう。どうぞ夕方までお休みくださいと西武鉄道からもてなされる東京メトロの電車。秋津駅を過ぎると JR 武蔵野線をまたぐ。そこから単線の錆びた線路が近づいてきた。昭和51年になると貨物列車は人を運ぶ電車で混雑する池袋方面への運行をやめて、この線路を通って武蔵野線に入り、各地へセメントを届けるようになった。現在でも池袋線から西武鉄道の他の路線へ電車を回送する際にこの線路と JR 武蔵野線が使われているようで、こう見えても現役の線路なのだとか。確かに錆びてはいるものの雑草などはなく、枕木もしっかりとしている。池袋と所沢のこの区間は大正11年にはすでに電化、つまり電気で電車が走っており、昭和38年には私鉄で初めて10両編成の電車が運転されている。意欲的かつ先駆的な区間と言えよう。東京都から埼玉県に入り、川越から来た新宿線と並走すると所沢に到着。新宿線と池袋線で上り下り方向が逆、つまり都心へ向かう方向が逆になっているというなんともユニークな構造の所沢駅。先に敷かれた新宿線と所沢駅を共同使用する目的で駅の前後に急カーブを設けて半ば強引に平行になるように敷かれた池袋線。もともとは別会社でありライバル関係であった両路線が駅を共同で使用するなんてお互い納得いくわけがないと思うが、どのような経緯でそうなったのか。今はどちらも西武鉄道の路線。結果的には良かったのではとも思える。車内から3両先の車両が見えるほどの急カーブを越えて進路を西へ戻す。これより車内に車掌が参ります。ご用のお客
所沢を出発すると、住宅地に茶畑が点在する特徴的な光景が見られる。色は静岡、香りは宇治よ、味は狭山でとどめさす。生産数はそれほど多くないが、その芳醇な味と香りから静岡茶、宇治茶とともに日本三大銘茶に数えられる狭山茶の生産地。小手指駅では多くの電車が休む広い車庫を見下ろし、モーターの爆音高らかに颯爽と駆け抜けてゆく。巨大な窓、球体状の先頭部を持つシルバーの車体は、レッドアローと世代交代をする特急車両のラビュー。奇抜な形状だが、イベント用に単発で作られた車両ではなく、量産車両であることに驚く。狭山ヶ丘には貨物列車から袋詰めのセメントを下ろした貨物専用のホームが残されている。一瞬の通過。入間市駅到着の少し前に何とも珍しい光景が見られる。航空自衛隊入間基地の敷地の中を走り抜けるのだ。正確には入間基地の敷地に挟まれた西武鉄道の土地を走るので、敷地の中という表現は正しくないのかもしれないが、レアな光景であることには変わりない。昭和15年、豊岡陸軍飛行場として完成し、戦後昭和38年まで在日米軍ジョンソン飛行場として運用された。最近では戦後初の国産旅客機 YS-11 をベースにした自衛隊の飛行機が多く見られる基地として知られていた。規律正しい自衛隊員しか通らない基地内の踏切は遮断機の棒が短い。入間市では特急用のホームに到着。この駅では茶摘みという発車メロディーが使われている。狭山茶が地域に根付いた代表的な農産品であると伺い知れる。左側の車窓には線路が敷かれていた跡が見られる。さらに進むと西武鉄道池袋線がその昔武蔵野鉄道だった頃に使っていた古い鉄橋が見えてくる。池袋と飯能の間が開通した大正4年当時の鉄橋であり、レンガと石の橋脚は美しい姿をそのままとどめている。昭和44年に使用を停止したが、今日まで半世紀以上取り壊されずに残されていることは奇跡と言っても良いだろう。現在の池袋線は複線だが、この鉄橋が現役の頃は単線であったことがわかる。今よりも住宅が少なく、田畑の中をのんびり走るのどかな光景が目に浮かんでくる。入間川から砂利を運んだ貨物船の面影を本梶駅前の広い空き地や道路に見る。川砂利の採取は関東地方で多く見られたが、
環境保護のため昭和40年頃に禁止されている。 JR 八高線をくぐると間もなく飯能駅に到着。その直前に飯能駅を経由せずに秩父方面に直通できる線路を敷けるほどの広い空き地が見えてくる。飯能駅は行き止まりの構造であり、秩父方面へ行くには進行方向を逆にしなければならない。貨物列車は機関車の付け替えが必要になり、その手間を省くための案だったのだろうか。貨物列車なき今となってはその必要性が薄れてしまったように感じる。車内放送でも進行方向が変わる旨を伝えている。右手後ろから合流した線路が秩父方面のもので、飯能から向きを変えてこれから右後ろへ向かうのだ。池袋から飯能までは約40分の旅。住宅地を抜け、農地を抜け、基地を抜け、変化に富んだ楽しい車窓でした。次回は飯能から秩父方面へ向かいます。飯能まで平地だった車窓はガラリと雰囲気が変わり、上り坂が続く山岳路線になります。